の者を守る盾となれ。者の傷を癒したまえ。レディ。情けないことを言う。ああ、そうだな。わかりました。ランスか。まさか貴様らと一緒にするな。そうだな。条件。ああ。奥の手という。貴様ら、闇の。ランス様には手だ。ああ、そうだろうさ。ベティ！こうして妹を狙えば話は別だろう。貴様！ランス！レディ。帝国を。ランス！無理に話すな！すぐに。頼む。聞いてくれ。わかった。ありがとうよ。レディ。私の力、ご覧いただけましたか？民を救ってやってくれとレディに思いを託し、ランスは散っていった。だがバルディアの領主がダルシスの内乱に関わっていたこと、さらに
見守っていてください。民を救う。なんと重い言葉だ。内乱にレディ様、ベティ殿、私はその約束は関係ありません。あなたはそんなことはありません。野党だと。帝国があれ、これも私もお供いたしますわ。野党などに負けはしない。民を救う。なんと重い言葉だ。そんなことはありません。私もお供いたしますわ。レディン様のご意。我が命に従い、その姿を表せ。野党などに負けはしない。我が命に従い、その姿を表せ。
ベティ様。ライアス、私たちを置いていかないで。違います。ベベティで結構です。レディ、嫌なんて。ランス様の件でレディン様にはかの者に風のごとき軽さを。